対ココナッツ娘のボーリング対決。ここまで結構地味に展開してきたこの勝負、ココナッツリードでいよいよラストフレーム。これで70対58で12ピン差もついております。これでラスト勝負に入っていくわけですね。あやかカモン、あやかオーガダミツ、あ、ミツは無理、2つ頑張ります。頑張って、大丈夫大丈夫ね。ねえ、手抜いてあげてめよ、手抜いてあげても。あやか、さあ、あやかコールに乗ってラストフレームを勢いよく投げた。なんとココナッツチーム、ここに来てストライク。やろう、お前たちはスポーツマンとしては優秀かもしれないけど、テレビマンとしてはどうかな。え、続いて彩香第2投。おい、まさかダブルじゃ。なんとダブル、なんだ。だからもっとテレビのコーナーを考えろ、お前たち。素直に喜びすぎだ。なんだこれは一体。ココナッツ娘、この空気の読まなさが売りなんだよ、バカ野郎。そして第3投は97ピン倒し、ココナッツチームトータル97。おい、うちのチームはちなみに今58点、ストライク3つ出せばなんと88ピンでどうやっても負けという、なんてことをしてくれたんだあいつは。イエー、グッジョブグッジョブ。イエー、一発大逆転みたいなのはないんですか。あ、ありません、そんな。え、ありません。なんかスコアが倍になるわよとか。わかりました。え、オッケー。特別ルール、このフレームメロンの得点が倍に。倍倍倍、頑張ります。オッケー。柴田、気合い入りまくりの第一投は、レッツゴー。やばいやばいやばい、真ん中行け、真ん中行け、真ん中行った。やばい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 、ナイスプレイ、ナイスプレイ、オッケーオッケー。これスペア、スペア取ったらもうまだまだわからないよ。オッケー、レッツゴー。柴田、スペアを狙って第2投。いった、やばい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 、見事スペア。これで今のところ10本やから、あと10本倒せば20点の倍の40点で98ピン。でもストライクを出さなきゃ負けるみたいな感じになってしまいましたよ。すごい、ストライク、ストライクで勝てます。いやー、ダメだよ。9ピンで同点。柴田、頼む、ストライクじゃなきゃ勝ち、ストライクじゃなきゃ勝ちやからね。運命のかかった最後の投球は、めっちゃうまい。なんとストライクでメロンキャンディ大逆転。ルールがそうなりましたよ、ルールが。ほら、転職者にずるいよ。ノーバレリーナ、ノーずるいね。やつがルール変更、ルールチェンジ。み、悪い悪い、最悪。うわ、バレリーナ戦隊メロンの勝利です。イエーイ。